それでは主様、シェフィー様、買い出しの方よろしくお願いいたします。ええ、任せて、コッコロさん。ハンカチは持ちましたか？お小遣いは十分ですか？何か危険を感じるようなことがあれば、通信魔法のネックレスを使ってくださいね。もうそんなに心配しないでも大丈夫だってば。下がってな。見せてやる。天皇破断剣。お前、大丈夫か？はい、ありがとう。これって…やれやれ。人のお楽しみを先回りして食らうとは。お前、一体どういうつもりなんだ、ノエム。お前、クリスティーナ、久しぶりだな。元気にしてたか？私は元気だぞ。っていうかお前、こんなところで何やってるんだ？相変わらず騒がしいやつだな。質問するときは数を絞らないと、相手から嫌われるぞ。うわっと、だからって武器を向けるな。武器を、危ないだろ。剣を抜いた理由はな、私の目当てをお前が手にしているからだよ、ノエム。目当てって、もしかしてソルオーブか？さあどうする。おとなしく渡せなどと私が言うと思うなよ。力ずくで奪い取る方が好みなのはどうせお前も知っているだろう。目的を教えろ。悪いことに使うつもりならこいつは渡さないぞ。目的、目的か。それはな、私の陛下と遊ぶためさ。命と命の取り合いを陛下と再び思う存分たっぷりとだ。陛下って、それじゃお前、マナを牢から出す気か？みんなで力を合わせてどうにかあいつの野望を止められたってのに、させるもんか、そんなこと。そうかそうか、では許しを請うてやるとしよう。この剣でな。簡単にはやられないぞ。すみません、娘を助けていただいた方々にろくなおもてなしもできず。気にするな、私は寛大だからな。庶民の振る舞う茶に難癖をつけるほど無粋ではないさ。私はうまいと思うぞ。
っておい、魔物を倒したのは私だ。クリスティーナは何もしてなかっただろう。お姉ちゃんたち、また喧嘩して。仲良くしなくちゃダメだよ。言われなくてもこの場で卓を蹴飛ばすような真似はせんよ。ならいいけど。悪いがお前たち、少々席を外してもらえるか。どうやら彼女ノエムは私に聞きたいことがあるようだからな。ええ、後でお夕飯をお持ちしますね。あ、その前にお前、オクトーのことを見てないか。え、オクトー？旅人の男で、ムチを持ってて、銀髪で。銀髪のおかっぱ頭で気ざったらしい喋り方をするへそ出し男だ。そうそう、そんなやつ。どうだ？そんな人見てないけど。見てませんね。そっか、ならいいんだ。ありがとな。どうやらその様子だと奥島の坊やとは一緒ではないようだな。そうなんだよ、あいつってばひどいんだ。私に黙ってまた勝手にどっか行っちゃってさ。と、その話は後回しだ。まずそっちの事情を教えろよ、クリスティーナ。私はバカだからちゃんと説明してくれないと納得できない。本当にお前はソルオーブを集めてマナを、あいつを外に出すつもりなのか。話すのは構わんが、それでお前が納得できるものかね。そっか、トゥインクルウィッシュのやつらにソルオーブ集め頼まれてたのか。それならそうって最初に言えよな。ずいぶんあっさりと納得したな。契約の対価として陛下が保釈されることには変わりないと思うが。そりゃ危なっかしいとは思うけど、でもあいつらなら悪いようにはしないだろう。いざとなったら私も力を貸してやるしな。やれやれ、拍子抜けだな。トゥインクルウィッシュの連中と別行動になった代わりにお前で楽しもうと思ったのに。ほんと相変わらずだなお前は。なあ、聞かれる前に答えてやるが、私は奥島の行方など知らんぞ。興味もない。そっか、ここしばらくずっと探し回ってるんだけど全然足取りがつかめなくってさ。ランドソルの北の街道沿いで何回か目撃情報があった以降はさっぱり。のらくらしているが抜け目のない男だ。お前が後を追ってくることも織り込み済みだろうよ。見つかりたくないならそれなりの隠蔽をするんじゃないか。うん、確かに。奥とどこ行っちゃったんだよ。結構現実の記憶も戻ってるはずなのに、なんでか気づいてないってふりするし。ん？な、そうだクリスティーナ、現実の方の記憶お前はちゃんと戻ったか。記憶だ。思い出してくれよ、前にも言ったろ、マキラのラビリスタのアジトでさ。この世界が夢みたいなもので、私たちの本当の世界が別にあるって。そうだったか。まあそうだったかもしれんな。あの時もそうだったが、どうにもピンとこないというか、前世の話をされているような気分だよ。大事な情報だということは認識できているんだがな。
前ってあっちでも変な方にめちゃくちゃ律儀っていうか、自分に課せられたことはきちんと全うしようとするやつだったよな。観察が好きで疑り深いネネカやアキラたちと違って、認識の修正ってのは受け入れやすかったのかもしれない。その分楽しもうとして、刹那主義だっけ、エピキュリアン、ヘドニズム、大いに結構じゃないか。この世は舞台、人は皆役者に他ならぬだったか。ならばせめて思い切り踊り尽くしてやろうと思う。お前さ、そうやって何でも楽しもうとしちゃうせいで真相から遠ざかっちゃうんじゃないか。お前に指摘をされるとなんとなく勘に触るな。だが現実か、おそらくは陛下もお前の言うもう一つの世界とやらに気づいていたんだろう。今にして思えばの話だが。だろうな。あいつ私なんかより頭はずっといいしな。こないだ戦った時もそれっぽいこと言ってたし。クリスティーナ、あの決戦の最中、私は途中から半ば意識を失っていた。だからあまり定かではないんだが、陛下はあの時何かと戦うために力を温存したいというようなことを言っていたはずだ。そうだな。私は正直なところ、あの話を眉唾ものだと思っていた。坊やらを動揺させるための駆け引きだろうと。なぜならば陛下が全力を振り絞るような相手が本当にいるのなら、この世はとっくに混沌として私好みになっているはずじゃないか。実際にはそんな怪物はどこにもいない。だから眉唾だとな。しかしここに来て腑に落ちんこともなくもない。だから参考までに聞いておく。お前はどう思う、ノエム。本当にそんな怪物がいると思うか。私はてっきりユイがその怪物っていうか世界を歪ませちゃった元凶なんだって思ってたけど。ユイ？トゥインクルウィッシュのユイか。あのふわふわのお嬢ちゃんが陛下の戦おうとしていた敵？はっ、お前も冗談が上手くなったものだよ、ノエム。ああ、念のために言っておくが、今のは皮肉だぞ。わかってるよ。わかってるよ。ユイが誰よりも優しくていいやつだってことくらい、敵として何回も戦ったからこそ分かってたはずなのに。だからきっと私が何かを勘違いしちゃってたんだ。じゃあ他にマナの敵の心当たりがあるかって聞かれたら全然ないけど。そうか。いや、だがしかしな。ん？私もユイが陛下の真の敵だったとは思えない。だがそのユイと仲間たちが今私に依頼を持ちかけている。これは偶然なのか。え？さあ、目的はソルの塔の盗聴だと言っていた。それは嘘ではないだろうが、なぜ私を使おうとした？あるいは何か隠された意図があったか。一石二鳥のような。おーい、どうしたクリス。クリスと呼ぶな。せめて様をつけろよ、おちびちゃん。んが今回はその無礼を許してやろう。お前とのおしゃべりのおかげで暇つぶしのネタを一つ思いついたからな。暇つぶしのネタ？まさかマナの敵ってやつを探すつもりか？
オートモ、トゥインクルウィッシュに頼まれたソルオーブ探しのついでにな。あ、そうだ、さっきのソルオーブはお前からトゥインクルウィッシュに渡してやる。連中、そろそろ大江戸からランドソルに戻っているはずだし、もしかしたらお前の目当てのオクトーもランドソルに帰っているかもしれないぞ。それもありかもな。これだけ探し回って手がかりなしじゃ、一旦振り出しに戻ってみるのも。っていうかクリスティーナ、もし本当にマナが戦おうとしていた敵を見つけたら、お前どうするんだ？おいおい、それは愚問というやつだぞ。だろうな。ったく、もうワクワクしちゃってるのかよ。クリスティーナのやつ、現実のことをなかなか思い出せないみたいだけど、お前には規則と法で縛られたあっちの世界よりも、こっちの剣と魔法の世界の方がお似合いなのかもな。